よく狙って発射。プリミティアプレイヤーエールです。今回はカートリッジ式銃を作ってみようと思います。新たに追加された設計図機能をうまく活かして実用的で強力な武器にしてみようと思うので、うまくできたらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まずはカードリッジ用の弾の材料からですね。新たな仕組みのために燃え尽きる寸前の焦げた松ぼっくりが必要なので、松ぼっくりに火をつけて焦げて黒くなってきたら水につけて火を消すのを繰り返して燃え尽きる寸前まで焦がしていきましょう。よし、すぐに燃え尽きるようになりました。こちらをさらに細かくできるギリギリまで刻んでいきます。2×2×5 センチのこの世界の最小サイズですね。この小さな焦げた松ぼっくりに火をつけると、まさしく一瞬で消えました。これなら邪魔にならない導火線として使えそうですね。次はダメージを与える弾頭の部分です。こちらは最小サイズよりわずかに大きい鉄を鍛造した鉄の刃を作りましょう。なぜ最小サイズではないかというと、最小サイズの鉄を色が変わるまで熱してから鍛造していくと途中で消えてしまうからですね。少しだけ大きいこちらの鉄であれば最後まで鍛造して小さな鉄の刃を作ることができました。何気に質量の表示が小数点第2位まで表示されてますね。これも嬉しいアップデートです。ちなみにさっきと同じ大きさの石をなるだけ長く伸びるように鍛造していくとかなりの長さまで伸びてこのような鋭い針状の鉄ができました。今後何かに使えるかもしれないので、設計図に登録しておきましょう。ここからさらに反応を抑えるための最小サイズの焦げた草も用意します。草はすぐ消えて作りづらいので、以前は焼きスライムを使っていましたが、今は設計図でコピーできるので、頑張って最小サイズの焦げた草を用意しました。一つだと勝手に消えるので、二つ結合したものをセットにして、設計図に登録しておきましょう。そして、さっき作ったパーツと最小サイズの火薬、プラスチックの板を組み合わせて、火薬の前後左右の反応を揃えることで、発射してもほとんど反応が発生しない無反応弾を作りました。今まで銃に使っていたやつの改良版ですね。早速火をつけてみましょう。すると、おっと、導火線の松ぼっくりがあまりにも早く燃え尽きてしまって、火薬に点火しませんでした。松ぼっくりをギリギリまで焦がしすぎたみたいです。なので、2秒くらいで燃え尽きるように、再び松ぼっくりを焦がして、調整していきました。そして、これくらいなら、点火してくれそうです。早速付け替えて、設計図に登録しておきましょう。それから、バッテリーと材料を近くに置いて、設計図機能で、無反応弾を複製していきます。これだけ作るのがめんどくさいものを、簡単に複製できるのが最高ですね。十分な量を用意したら、早速火をつけて、発射できるか試してみましょう。木を狙って火をつけると、発射はできましたが、命中しません。もう一度。よし、今度はちゃんと当たっています。鉄の刃も問題なく発射されているということですね。残りの弾もどんどん発射していきましたが、すべての弾に問題なく点火して弾を発射することができました。これでカートリッジ用の弾は完成ですね。この弾をプラスチックで組み合わせて
カートリッジにしていきます。こんな感じで、プラスチックを組み合わせて、8本の棒をきれいに放射状に並べたら、その周りに、先ほどの無反応弾をくっつけていきましょう。よし、これでカートリッジが完成しました。このカートリッジ単体でも、横から火を近づければ、無反動の銃として使用することができます。8発の弾をいい感じに発射できました。もちろんこちらも設計図に登録しておきましょう。あとは銃の本体ですね。カートリッジを装填して、なるだけ手間をかけずに連射できるように、ベアリングをうまく使って、仕組みを作っていきます。点火の仕組みには、最小サイズのタングステンと古代の合金、6本のバッテリーを使用したスイッチを押して通電することで、点火するタイプのものにしています。よし、とりあえずできたので、こうやって松ぼっくりをタングステンに固定したら、スイッチを手で動かして発射してみましょう。すると、ダメですね。なぜか火薬に点火しません。弾単体の時は問題なかったんですけどね。しょうがないので、松ぼっくりを縦から横向きに取り付け直して、炎が届きやすくしましょう。これで位置が少しずれるので、それに合わせて、銃の本体側にも、かなりの調整を加えました。よし、これで完成ですね。バネとベアリングで繋がったカートリッジを持って、タングステンと松ぼっくりを接着したら、照準器を覗いて狙いながら、頭でスイッチを押していると、よし、発射できました。発射した後は、すぐに松ぼっくりが燃え尽きることで、カートリッジの固定が解除されて、また次の弾をセットできるようになっています。そしてもう一度、発射成功です。毎回固定する手間はありますが、カートリッジがぶら下がったままなので、地面に落ちた弾を拾うより、簡単に連発することができます。ちゃんと固定されているので、狙いも正確でブレないのがいいですね。よし、8発すべての弾を撃ち尽くすことができました。ここでカートリッジを設計図に登録して、3つほど複製しておきました。こちらを使って木を打ちまくっていきましょう。まずは1つ目のカートリッジからです。よし、いい感じに発射できてますね。8発すべて使い切ったら、次のカートリッジに交換しましょう。交換は簡単で、カートリッジの棒部分を分離して、ポロッと取り外したら、新しいカートリッジをベアリングに接着するだけです。あとは同じように、一発発射するたびに、松ぼっくりとタングステンを接着しながら、どんどん撃っていきましょう。ただし、あまり早く次の弾を装填すると、タングステンに残った熱で暴発してしまうので、そこは気をつけてくださいね。2つ目のカートリッジがなくなっても、まだ点火用のバッテリーは十分余っているので、3つ目を取り付けましょう。それも打ち尽くして、4つ目に交換しました。そして、4つ目を打ち尽くした状態でも、まだバッテリーは半分ほど余っているので、多分このカートリッジ式銃は、8つのカートリッジ64発分の弾を充電なしで撃てるわけですね。せっかくなので、もっと楽しく撃つために、的用のザコケラを作っていきましょう。設計図機能で複製しやすいように、枯れ草だけを使って、形を作っていきました。よし、草だけでできていますが、ちゃんと自立しています。こちらを設計図に登録して、複製していきましょう。焦げて黒くなった草を使っていますが、焦げていない草を材料にできるので、簡単に複製できました。とりあえず、全部で15匹のザオケラを並べて、
ザコキャラ軍団にしておきます。並んでいるとなかなか楽しそうですね。早速こちらを狙って、カートリッジ式銃で撃ってみましょう。果たして全員倒すことは、できるんでしょうか。よく狙って、発射ー。当たりどころが良かったのか。一発で2匹倒せました。ラッキーですね。そして2発目も。よし、ヘッドショット炸裂です。その後も、ザコキャラの頭を狙って、撃ち続けていましたが、ほぼ外すことなく、当て続けることができました。そして、よし、2つのカードリッジを使って、全員粉砕できました。照準器を覗きながら安定して撃てるので、素晴らしい命中率です。ちなみに私の視点だと、こんな感じです。弾を固定した状態だと、ベアリングの歪みのせいで、銃が暴れてしまいます。なので、しっかり手に持った状態で、弾を接着しましょう。そして照準器を覗きながら、ガラスを頭で押すか、手で動かせば、発射することができます。その後は、松ぼっくりの燃え尽きと、ベアリングのバネのおかげで、カートリッジが下に動くので、カートリッジを掴んで、残っている弾を、タングステンにつけていけば、次々に発射できます。カートリッジを打ち切ったら、こうやって取り外して、新しいものに交換しましょう。交換するときは、カートリッジとベアリングの軸を持ちながら接着すると、失敗しづらいと思います。あとは同じように、松ぼっくりとタングステンを接着しては撃つの繰り返しですね。カートリッジを回転させて揺らすと、松ぼっくりがタングステンに当たって壊れてしまうので、そこは気をつけてください。二つ目のカートリッジを打ち切ったところで、すべてのザコキャラを倒せましたね。それでは最後は、こちらの巨大スライムを狙って、カートリッジ式銃で撃ってみましょう。果たして倒すことはできるんでしょうか。まずはイエロースライムに効くように、鉄の刃の先にガラスをつけましょう。おっと、ベアリングの謎パワーで転がっていきます。ちゃんと押さえながら、ガラスのかけらをつけたら、早速発射してみましょう。いきますよー。発射ー。ダメージはそれなりですが、しっかり効いています。このまま撃っていけば、倒せそうですね。しばらく撃ち続けて、一つ目のカートリッジを打ち切ったら、二つ目のカートリッジにも、ガラスをつけて、セットし直しましょう。そのまま撃っていると、もうすぐ倒せそうです。あと一発。おっと、うちのパーツが犠牲になって、ノーダメージです。今度こそ倒しますよ。くらえー。やったー。500ダメージ。巨大スライムを倒しました。二つ目のカートリッジを使い果たす前に、なんとか耐久力を削り切ることができましたね。それでは、この勝利を祝して、スライムを燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムも食べ頃になったので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた、カートリッジ式銃さんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。